ちょっと待ってよ。はるさんこんばんは、キャンさんこんばんは、まいちゃんこんばんは。俺も変えたった。ほんとだ、夏美のアバターやん。みんな猫動かない。小町が分かる。今日小町がね、ただいまって言ったらさ、ただいまって言った、ただいまって言ったらさ、あーいって言ったんですよ。あーい、お帰りなんて教えてないのに、ただいまただいま、こまちゃんただいまって、あーい、こまた、はいって言ったんですよ。すごいな、うちの子はほんとすごいわ。はい、演技、ダンスはちょこちょこ見せてくれるけど演技はまだない。演技って見せるもんじゃなくない、レッスンのやつ。やっぱ生かはたる、ありがとう。こまち、また変なアバター、変なアバター言うてもうた。何この黄色いの。あ、よく着てるもんね夏美、あのなんかわかんないけど黄色いやつ TikTok で大好き、ありがとう。 Thank you。今日の髪型いいね。いつもと一緒じゃない。猫バカ悪いし。てん。多分違う。違うんだって本当に。なんかにゃーじゃなくてにゃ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 みたいな、にゃにゃみたいな感じだったんですよ。天才的。チャミズさんこんばんは。そんな声帯持っていただ。おかただいまー。コメタン、ただいま、はい。かしこいんだからもうね。小文字レベルアップして言葉喋れるようになった。そう、コメタンはかしこいね。今日また小文字のおもちゃ買ってしまって、ほら見て、買ってしまってというか、あのこれすごい低反発ですごいんだよね。これすごいんだよね本当に。小町噛む癖があって、ほんと噛まれたりするんですよ。親指とか噛まれたりするから、これ噛んでも蹴ってもいいやつ、噛んでいいおもちゃを与えてみました。にゃんしっぽ、あ、ごめん。それにゃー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 にうちの猫も子猫の時にうまいうまいながらしか、あーにゃー、成長早いね。そう、ペット用のおもちゃっていいよね。これはいくらだったか、900円とか800円とか1000円いかないぐらいでした。で、なんかあと歯磨きとなんか買ったいお菓子があるから、それをあげた、歯磨き用のお菓子みたいなやつ。初めて違うやつを食べましたね今日は。にゃにゃにゃ、あと一粒の涙で。おもろ、まさみさんのアバター、夏美やん、これ絶対夏美に会いたい。そのうち二足歩行するね。こまたんは二足歩行するのかな、するのかな。うちの子も歯磨きガムを食べさせてる。硬いやつ、あれいいですか。なんか足痛い。なんかちょっと外に出てるだけでさ、暑すぎて疲れるね。あ、足がやばい。みかんちゃんさんは妹いるの？妹いるます。ソフトタイプだから硬くないよ。へえ、ガフは硬いやつをあげました。めっちゃ噛むから歯が痒いのかなと思って硬いやつあげてる。夏目上の動物園でいつでも会えるさ。
誰がゴリラやねんな、ケンちゃんなって言いそうじゃない？あいたショールームしてるのか。あさ、あんまりさ、みんなのさ、なんかショールームあんまりフォローしてなくって、みんなのやつなんか、そうだから数値とか来ないか分かんないんですけど、アバターチェックしたら夏みかんさんのアバターだらけやった。いっぱいくれるんから。そうね、夏みはだってもう何年ショールーム1回カフォさ昔やってたけど、 STU 入るときに新しいアカウントになったから、そう、あの最初からになったけど、夏美はもうずっとやってるから、一緒のアカウントでめっちゃアバターあると思う。しかもカフォアバター書いてないしね。アバター書くか、なんか9月とか8月いっぱいまでだった気がするな。なんでもいいから書いてみようかな。こんばんは。尼崎やから天王寺動物園じゃない？天王寺動物園わかんねえ。夏美は多分1454日連続走る。すごっ、すごっ、やばやば、すごっ、すごいね。文化さん一回走らげてってで50個くらい、そんなやっぱめっちゃ書いて、すごっすごっ。得意の小町のアバター作って、確かに小町のアバターだったらいいわ。でもこのさ、あの大滝さんのさアバターさめっちゃ可愛い。これが可愛いんだよね。がこんな可愛く書けないんだけど絶対。しかもさなんか可愛い、目うるうるしてて、これ小町じゃん。おいしい。せいっちこんばんは。んこお腹すいた。大滝さんのどのやつ？ほら猫いるじゃん、2位の人の。ラウラウさんのアバターラグドール。ラグドールってどういう意味か知ってますか？正解はぬいぐるみって意味なんだって。こな小町と同じ毛並みやね。毛並みっていうか色っていうか種類っていうか、え、小町やでしょ。欲しいマジで、これ小町や。もう可愛いったらあれしない。大滝さんの家のキルア君、キルア君だって。これキルア好きあるじゃん、キルキルネームじゃん。前も青いし、そうやな。困った困った。でも猫がいるだけでさ、なんか全然寂しくない。ユリアさんとこか。お腹すいた。お腹すいた。今日のカホのご飯聞いてください。今日は朝起きてまず、あ、ママゾンが届いてたんですよ。今日ママゾンが届いてたので開けてみたら、まあいろいろ入ってたんですけど。なんだったかな、なんかあのまあいいヨーグルト、硬いやつ、硬いヨーグルト、なんだった忘れたけど、硬いヨーグルトが入ってて、それを食べて、あとカホが好きなこのお菓子のさ、お菓子っていうか6個入りのさ丸いチーズ、丸いチーズっていうかパッケージが丸くてこういう三角形のなんかチーズみたいな、あれを1箱6個食べて、梨は自分で買ってきたやつです。
まあ、一気に6個食べたんじゃないですけど、1日にちょびちょび食べた。で何食べた？で、あ、そうそう、でお昼に梨を食べ、 6P チーズっていうの分かんないけど、あ、こんばんは、きよにかずよしさん、白目で寝てる、はい、あ、びっくりしたね、ちゃんと目閉じて寝るんだよ。でお昼に梨食べて、ていうか梨1個食べたんですけど、梨ってさ、あれさ、水じゃない？ほぼ、いや、どんだけ、なんかほぼ水でした。梨を食べて、でレッスン行く前になんかもやし炒めとのお肉、豚バラ肉ちょっとと、もやし炒めちょっと食べて、マジでダイエット、こんばんたるー、かーぜさんこんばんは、あ、アバター戻ってる。梨は飲み物いや飲み物って、なんかそう、マジでさ、水やんと思って樹和で美味しいね、梨。っていうか梨、てか最近スーパー行ったらフルーツ買ってしまうんですけど、今日ね、巨峰がね、いくらだったっけな、合わせたな、680円とかで売ってたんですよ、確か。巨峰が安いよね、買おうと思ったんですけど、でもなんか贅沢しすぎかって思ってやめた。梨はほとんど本当に水分、あいつは水分だ。おっ、キーヤめっちゃ久しぶりじゃん、めっちゃ久しぶり、プーちゃんだよね、あ、久しぶり、この前ぶり。巨峰食べたいな、巨峰いいね、でも秋だからさ、9月に入ったら巨峰安くなるかな、ぶどう食べたいんだけどね。あとプラムがなんかあれ、これ500円ぐらいで、6つ入りで500円かって売ってて、1個100円かとか思いながら迷ってました。トモタスも梨買って冷蔵庫に入ってる、美味しいよね。でもさ、もうちょい冷たくてもいいんだけど、梨ってあんまり冷えないのかな、なんかぬるかった、すいません。え、安いですよね、安いと思って。そう、巨峰って外れがあんまりない感じがする、確かに確かに。こんばんたるピロリタル、なぜプーかちね、これ見にくいの、最近ブーちゃん見てないね、ブーギュハ、凍らせてみたら、確かに凍らせたらシャリシャリで美味しいかもね。なんかでもフルーツってさ、糖質があるのかな、まああんまりバクバク食べてたら太るよね。あ、岩たるハート100個いつもありがとう。あー、ネイル行きたいな、爪ボロボロです、かわいい、多分あっしゃー、そう、糖分、加糖が多いから注意で、なるほどね。そう、でもちょっと今週はダイエット期間なので、水をね、1日に2リットル飲んだら、飲めたらいいよね。明日ちょっと頑張って、でもなんかもう汲みに行くのめんどくさいんだよな、水。そうなんだよね。出張から帰ってきたら、うちに来てた。おお、びっくりした。何これ、すごい。え、ありがとう。かわいい、かわいいって。ちょっとすごい。AT ありがとう。かわいいだって。やったぜ。ゼロさん、こんばんは、フル。朝に食べるのはいいと思うけど、それな。夜はダメだね。
配達される水じゃないんだ、汲みに行ってるんですよ。安いから、安いからっていうかタダだから。ファミマで500ミリリットルの水買うたら2リットルくれるんで。え、なんで？ファミマで500ミリリットルの水買うたら500ミリリットル、これ普通に、なんで2リットルの水くれるの？めっちゃいいじゃん。どういうこと？水を川に汲みに行くのね。どうなの？いや、レストラン、レストランじゃない、どこだっけ、スーパー、スーパー、イドアル、笑った、スーパーですよ。よくあるじゃないですか、スーパーでなんか専用のペットボトルを最初に買ったらあとはただですよみたいなやつ。え、意味わかんない。でもさ、でもさ、でもそうですよね。なんかさ、500ミリリットルの方がさ高いよね。言うたら2リットルのがさコンビニは安い説。東京って水道がペットボトルで売られてるんで、東京って水道水がペットボトル、え、どういうこと？え、東京って水道水がペットボトルで売られてるんだよね。それは知らん。稲毛って何？あれってお金いらんの？最初にペットボトルを買っちゃえばいらないよ。スーパーのサービスの水はコスパ最高ですよね。それな。元気です。今日も暑かったですね。本当に買い物行くとき親がペットボトル持って行ってた。そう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 。でもたまにめんどくさいと、まあ一緒ぐらいの距離にあるんですけど、まあ、若干コンビニのが近いから、マジで1メートル2メートルぐらいコンビニのが近いんで、そうコンビニ行くと水を買うのはだからもったいないからお茶を買ってます。その時は普段はそう水ですけど、そうもったいないからお茶を買ってる。その時しかお茶は飲まないです。ヤッホー、ここなんだ。買い物行くとか、あ、ここなんだ。同じくスーパーでもら水もらいに、安いですよねあれ。でもさ、サーバーあるじゃないですか。引っ越す時になんかそのサーバーがどうたらこうたらみたいな言われたんですけど、サーバーってさいいのかな。まあでもお湯を沸かす時は、まあでもすぐ飲めるもんね。まあどっちでもいいんですけど、1個と思ったら10個投げてた。わろた、どういうこと？ネットでやってるってこと？パソコン？東京都の水だよって。だて2リットルを持ち歩いた方が運動になる。いや、いいわ、重たいし。てかかほさ、2リットルで、またまに2リットルのペットボトルと2リットルのペットボトルを買ってるから、4リットルこうやって持って、さらにスーパーで一気に買っちゃうから、であとキャベツとか買うからすっごい重たいんですよね。マジでついつい早く自転車欲しいのにさ、自転車代、自転車の駐車場代払ってんのに自転車まだ買ってないんですよね。もう全部後回しになっちゃって。そう、自転車ね、買わないといけないんですけど、2万円ぐらいだから、そろそろ買ってもいいんだけど、買おうかな、そろそろ。ジャスミン茶、いや、ウーロン茶が多いですね。30年前は水道の蛇口から水飲めなかった。へえ。東京の水道水は美味しくなさそう。水道水か、あんま飲んだことないですけど。それは筋トレになるわ。そう、重いのめっちゃ。頭にの戦闘、どこの国の人やね。チャリンコとか、でもさ、なんかさ、別にさ、自転車で行くような距離でもないからさ、そのわざわざ自転車を出すという行為がめんどくさいかなとか思ったりしてるけど。最近うちの近くのスーパーの水サービスなくなってきて。なんで？なんでなん？最近チャリンコ高いよ。あ、最近チャリンコ高いよね。チャリ高い。え、でも1万円で買えた気がするのに、そう2万円とか。
1万で買いたくないって思った。分かんないけど、あ、自転車自分で買ったことないか分かんないです。あ、買ったわ自転車、広島で折りたたみのやつ。そう、折りたたみのやつ買ったんですけど、思い出した、折りたたみのやつを買ったんですけど、なんか黒猫さん、なんか引っ越し業者さんにあげたんだよね、段ボールに包めなかったから。そう、で自転車あげたんだった。しかも鍵もあげたんだった。こんな高いやつ、この頑丈な鍵をあげたんだった。あれはあげなきゃよかったな、鍵。自転車はあげてもよかったんですけど、鍵あげなきゃよかったわっていう後悔。あれも高いのにね、鍵なんであんなすんだろうね自転車買うと歩かなくなるから、ウォーキングするために買わない方がいい。でもさ、駐車場代払ってるんですね。あとね、なんかウォーキングはまあ置いといて、なんか夜道とか危ないから自転車の方がいいんですけどって感じ。東京は自転車まで駐車代取られるんや。駐車はい、広島で乗ってたチャリは、あの東京チャリンコ駐車場、駐車場でいるん？え、いるよ、払った、払いました。安いの買ったらすぐ壊れない。え、自転車壊れる？あ、まあ確かに。鍵なくした思い出のチャリ、いやそう、鍵なくしてめっちゃ重たい自転車運んでほんまに壊したろか思ったわめっちゃ自転車重たかったんですよね。自転車も中古ならもっと安い。中古嫌だな鍵2つあるんですか？そう、カータルのサイン入りで、先日折りたたみ自転車ですごいスピード出してる人それは笑った。カータルのチャリ欲しい。駅のホームで鍵を落とした。あった、鍵。夜道やタクシー、タクシーないんだよね、それ。なんか降りたところにそんな、探せばあるんだろうけど壊したのか本当に重たかったの、マジで。ローラースケートに笑った。うちろさん、東京駅前に自転車勝手に止められないんだよ。あーね、それ自転車止めるのもお金いりますよね。アシスト付き、アシストって何ですか？アシスト？なんと不便な。お金いるんじゃないの？お金いらないの？